結婚って本人同士がどれだけ愛し合っていても通らなきゃいけない最難関ステージがありますよね。ご両親への挨拶です。しかも僕は韓国人、相手は日本人、文化も習慣も違う二人の結婚。頭の中ではうまくいくはずと信じていても、心の奥では正直怖かった。もし外国人だからとの理由で反対されたらどうしよう。今日ここでその結婚挨拶の雰囲気を全部話します。プロポーズのあらすじ、結婚挨拶した話、ご両親の反応、繰り返し、この4つで話します。この動画を見れば国境を越える恋愛のリアルがきっと心に残るはずです。まず1つ目、プロポーズの後逃げられない最高の難関の話をします。前回の動画でお話しした通り、僕は日本人の彼女にプロポーズさせていただきました。夜の自宅、1年の予定を立てていたところ、今後を考えると今年中に籍を入れなければいけないよねとの話になり、じゃあ籍を入れるかと伝えました。彼女の目が少し潤んで、うんと小さくうなずいた。その一言で僕の9年間の日本生活が全て報われたような気がしました。けれど幸せの後に必ず現実来ますよね。韓国では結婚の挨拶といえば両家が集まってほぼ小さな披露宴みたいな儀式になります。父親はお酒を注ぎながら娘をよろしくという、つまり正式な契約のような場っていうのもイメージしちゃいます。だからこそ何を話すかどう振る舞うか、その一つ一つに人間の深さって出るじゃないですか。そして僕は思いました。ここを乗り越えないと本当の意味での日本に受け入れられたとは言えないと、彼女の両親に挨拶する。ただそれだけのことがなぜこんなに難しそうなのか。世界どの国でも外国人と結婚すると聞けば心配されるのが当たり前なんじゃないかな。だから僕はプロポーズを終えて彼女に言いました。ご両親にちゃんと挨拶しないといけないよね。ホテルのレストランか和食の個室を予約しようと。彼女がご両親に予定を聞いたところ、こんな返答が返ってきました。うちの親、そんなかしこまらなくていいよ。地元のうなぎ屋でいいなって。うなぎ屋、まさか結婚挨拶という人生のボス戦が畳の香りがするうなぎ屋で行われるとは。でもその瞬間少しホッとしたのも骨でした。僕の心臓はですね、すでにうなぎのかば焼きみたいにジュージュ焼き始めていたのです。二つ目の話はですね、手紙と人生で一番緊張した夜の話をします。結婚挨拶をしに行く前日、僕は机の上で白い便箋を広げていました。ペンを握る手がほんの少しだけ震える。日本では言葉の礼儀とても大切ですよね。口で伝えるだけではなく、心を文字に残したいと思いました。便箋には彼女と出会った日のこと、二人で笑い焦げた日々とか、研究が辛い時にも支えてくれたこと、そしてこれからの未来の約束を書きました。彼女と一緒に歩みたい。どうか僕を信じてください。誠実に生きていきますみたいなことを書いた覚えがあります。そして当日、電車に乗って彼女の地元へ向かいました。駅から降りて向かったのはご両親が選んでくださったうなぎ屋。そういえばうなぎを食べるの10年ぶりだよねと思いながらいました。10年前に高校生として日本に旅行していた頃、鎌倉に行く前に藤沢駅近くでうなぎを食べました。3000円ぐらいしたのでしょうか。旅行者の時って金銭感覚バグるじゃないですか。もう気軽に何気なく食べました。牛丼食べるみたいに。しかし留学してからは現実になるじゃないですか。僕そんな3000円ポンポン使うほどのお金持ちではなかったので、その高級うなぎ食べるぐらいだったら牛丼特盛り3回食べた方がいいじゃないのと思っていたのですね。だからよく考えてみればこのうなぎ食べるのって10年ぶりかもしれないなと思いながらいました。席に座ると僕は静かに便箋を取り出し、これを読ませていただいてもいいでしょうかと言いました。するとお母さんが優しく微笑み、どうぞ読んでくださいと言われました。店のざわまきが少し遠くなで、僕の声高が個室にゆっくりと響く。約3分読み終えた瞬間、手が小さく震えていたかもしれません。顔を上げるとご両親の目が見えました。そして第3番目の話、ご両親の反応と胸が熱くなった一言です。読み終えた瞬間、空気が少し止まりました。この数秒後、お母様がふと笑ったんですね。あらら、すごい手紙だね。
まっすぐな気持ちちゃんと伝わったよと言ってくださいました。実はですね、その様子をお母様がスマホで撮っていて、記憶に残しておきたくてねと笑っていました。今もその動画はですね、ご両親のスマホの中に眠っていると思います。僕は恥ずかしくて動画を保存したのかどうか覚えていないです。その後、もちろん結婚してもいいよと正式に言ってくださいました。この OK は静かで深い、短い言葉の中で信頼と温かさが詰まっていました。食事が始まると、彼女はいつもの調子に戻って、まるで家族でご飯を食べているような雰囲気になりました。お母様がたくさん食べてねと言ってください。お父様は日本の生活はもう慣れたのかと優しく聞いてくださいました。僕はこの家族に受け入れられたんだと、隣の彼女も静かにご飯を食べていました。でも、その横顔は少し安心したようで、その表情を見ただけで僕の心は温まりました。大きなリアクションではなく、静かな優しさが包み込むことだったのかもしれません。その夜、僕は実感することができました。4番目の話、振り返ってみるとですね、ご両親には感謝しかありません。まず1つ目はですね、この素敵な女性、彼女をこの世に産んで、そしてまっすぐに育ててくださったこと、彼女の穏やかな笑顔とか、相手を思いやる心は、間違いなくお母様、お父様の教育の賜物だったのかもしれません。そして2つ目はですね、外国人である僕を何の偏見もなく受け入れてくださったことですね。これがどれほど勇気のいることか、僕でも自分の息子が外国人と結婚すると聞けば、やはり心配するかもしれません。文化も言葉違うじゃないですか。万が一トラブル起きるとすれば、家族まで巻き込まれるんじゃないですか。だからこのリスクという言葉がどうしても頭をよぎるものが人間なんだと思っています。でも彼女のご両親は違いました。あなたたちが幸せならそれでいいよ。その一言で僕は胸が熱くなりました。国籍も肩書きも関係ない、ただ人として信じるという眼差し、それが僕の心に深く刺さりました。思えばですね、この挨拶の流れはかなり急だったと思います。同棲を始めてプロポーズをして、そして挨拶なんですけれども、これが数ヶ月単位で起きていたことを考えると、かなり急だと思うんですよね。もう世の中の一般的なものに比べればです。でもご両親は一度も怒ることなく、二人が本気ならそれでいいと言ってくださいました。信じるという行為を勝手に語らない、言葉ではなく態度で示す、静かに見守り、温く包む、その姿勢が僕には本当に美しく感じられました。最後にですね、どうしても伝えたい話があります。僕ですね、人生で強み2つあると思ってるんですけれども、1つ目はですね、夢に向かってコツコツ努力できることで、大学受験とか博士課程の研究とか YouTube も草野球も全部頑張ってきました。そしていつも思っていること、これが一番大事なんですけれども、2つ目はですね、人に恵まれていることですね。彼女のご両親、自分の家族、友人、仲間、僕の周りにはいつも温かい人がいてくれました。その優しさに支えられて、僕は今韓国で健康に育ち、日本で全力で生きています。今回の結婚挨拶を通して改めて感じたのは、地位よりも心のつながりの方がずっと強いということですね。文化や国籍を超えても思いがあれば通じる。それを彼女のご両親が教えてくださいました。これから先もですね、僕は誠実に生きたいと思っております。どんな時も自分を支えてくれた人たちに恥をしない人生の生き方したいと思っております。僕の日本での挑戦をこれからも日本で見守ってくれたら嬉しいです。あなたの応援が僕の生きる力になります。本日の話は以上です。もしよろしければチャンネル登録もぜひよろしくお願いいたします。はい、以上バックでした。アンニョン。